中国医学の不思議の一つ、お目をかけない治療法っていうのがあるんです。鍼治療はもちろん、気功治療なんてのもそうですよね。これはなんで効くんだろう、その仕組みって難しいなと思います。でも実は理論っていうのがしっかりあるんです。そんな治療法なのに、みんなは名前を知ってるけどもよくわからない治療っていうのもあるんです。その一つに足裏マッサージ。この足裏マッサージってどうなのっていうのを長中慶先生に聞いてみました。長中慶じゃ、みんな勉強は進んでおるか。勉強の成長とは目で見てわからんから大変じゃな。昨日と比較しても賢くなったかなんてわからん。去年と比べてみると少し賢くなるのはわかるんじゃが、今日はさまざまな疾患として局部の疾患を説明するぞい。人の体にはいろいろと疾患が起きる。しかも誰でも似たように同じ場所に出てくるぞ。例えばかかと、この部位に乾燥が起きることがあったり、他にもあるけど、まずかかと、ここに問題持っとるものはおるな。ガサガサになったり、痛みが出たり、みなだれしも似たような疾患じゃ。かかとにヘルペスが出たり、多汗症になることは稀じゃ。痛くなるのも肩とか肘膝、みんな似たような場所に症状が出よる。これらにはいろんな理由があるんじゃ。遺伝子か、いや多分違うぞ。一つは経絡によるもの、一つは自然の摂理によるもの、含みとか外の冷えとかな。そして反射区といって臓腑と連動しておるやつな。人の体には気が流れておる。その気が先の経絡とか反射区に影響を及ぼすんじゃ。経絡は気を流しよる。その気が六邪に変化すると時々病気を引き起こしよる。反射区もしっかりじゃ。反射区も気の影響をよく受けるんじゃ。特に臓腑経絡に何らかの問題があるとき影響が起きる。例えば辛いカレーを食べたとしよう。いやわしの時代にはなかったからやっぱり四川料理にする。四川料理は時々鬼からの時がある。しかし慣れるとうまい。あの花さん賞とか栄誉の結構癖になる。いや四川料理の話じゃなかった。辛いの食べると頭全体からどっと汗が出る時がある。後頭部もおでこも目の下も顎もじゃ。これは一つの経絡ではない。反射区が反応したと考えると説明が楽じゃ。こんな感じで臓腑の影響が反射区に出ることがある。じゃ、反射区を逆に押してみたらどうじゃ。頭押さえたら胃が動き出すか、実験してみるとよい。誰かおるか。おう、ちょうどよかった。みんなおるのか。ちょっと足の反射区を押してみてくれ。ほんで、脈の変化見るとよいわ。カノは普通です。めっちゃ細くはないんですけど、最初がなんか太かった感じがして、それがなんか普通に、どうじゃ、面白いじゃろう。反射区も特定の押し方をすると臓腑に影響を与えることもできる。
体はまだまだ不思議なことがある。これは気の医学。中国医学はもっと勉強するとどんどん奥に広がることができるぞ。みんなも頑張ってくれ。じゃあの。